鉄道ライトトーク。今回は名鉄1997年の記録丸2でございます。今回登場する名鉄の形式は6000系、8800系、パノラマデラックス、3500系、5700系、5300系、1800系、1000系パノラマスーパー、7000系パノラマカー、6500系、7000系白帯車、7700系白帯車、7500系パノラマカー、3100系です。撮影場所は名鉄名古屋本線堀田駅です。この後順次写真を公開していきますのでご覧になってくださいね。ではどうぞ。いかがでしたでしょうか。名鉄1997年の記録。次から次へといろんな形式がやってくる当時の名鉄は撮影していても面白かったです。名鉄7000系、7500系パノラマカーも数多くあり、白帯車や1000系、1800系のパノラマスーパー、8800系のパノラマデラックスなどデザインが個性あって面白い時代でした。その中でも5700系のデザインが気に入ってましたね。前面のすっきりとした構造と展望スペースを確保した形が良かったと思います。5000系や5200系の非冷房車の下回りを再利用して製造した同じ形の5300系もありました。同じデザインで登場していたので、区別の仕方がですね、当時は種車のですね、台車がですねそのまま再利用していたので、すぐに5300系と5700系は区別できました。今回はこの辺で終わりたいと思います。
チャンネル登録まだな方はチャンネル登録の方をよろしくお願いします。応援のいいねボタンもよろしくお願いします。ではまた。